オーストラリアゴルフ生態講座へようこそ。銀メダルマスターセラピスト、そしてトレーナーのケイと言います。今日は猫背の改善と、それからスイングがスムーズにできるストレッチを紹介していきたいと思います。猫背を改善して大胸筋を開く、これの大きなメリットというのは、肩甲骨の出し入れを自由にすることができるということです。肩甲骨が内側に入ると当然胸も開く、この状態でスイングをすると前に行ってもブレることがないし、それから体重の移動が、右から左へと楽にスムーズに、することができるんです。大切なのは胸を広げる、そして、足を、ストレッチをするっていうことなんですね。大胸筋というのは前にも述べたように、胸椎から上腕まで筋肉が入ってます。そして、他の筋肉もこの肋骨からですね、下の方、股関節を通って足の内側を通って膝の裏まで筋肉が入ってるんですね。それをリガメントといって、腱が全部結んでいるんです。ですから、ももが硬いとそのまま大胸筋が縮んでいくわけなんですね。なので、大胸筋だけをストレッチするよりも、ももをしっかりと、柔らかくしないと大胸筋が広がらないんです。まず通常の大胸筋のストレッチのように、このように大胸筋を開きます。そして、ストレッチしたい方の足を後ろの方へ、でコツがあるんですけれども、引いた方の足の足首を内側に入れてください。内側に入れる。でそうすることによって、足の骨から背骨まで、入っている大腰筋という腰を支える筋肉、それがストレッチされるんです ね。で当然、足首が内側に入ることによって骨盤のバランスがまっすぐではなくなってしまうので、余っている方の手で骨盤をまたにも前に戻してあげる、これがストレッチをする時のポーズです。そして深呼吸、5秒かけて吸って、10秒かけてゆっくり吐き出していく。ストレッチをすると同時に腰の手を前の方に押してあげる。でそうすることで、張っていた内側のこの筋肉全体が伸びるんですね。このラインが伸びることによって大胸筋が開くんです。ストレッチの後はイメージトレーニングです。イメージとしては、板橋先生曰く、弓を引くように胸を出す、この状態で脇を締めてスイングをする。そうすると胸を出すのを目標にして回転すると、体重移動が楽になります。イメージトレーニングは1日に何度でも鏡を見ながらが効果的です。ストレッチの方は1日に3回左右両方やってみてください。それでは次回も楽しみにしてくださいね。